皆さんこんにちは。フィリピンラボ情報チャンネルです。それでは本日もフィリピンの情報をお伝えしていきます。5月13日水曜日、フィリピン保健省は新型コロナウイルスの新たな感染者が268人増え、死者が21人増えたことを発表しています。フィリピン政府が国のほとんどの地域で緩和の準備をしているにもかかわらず、感染者は引き続き増えています。保健省はフィリピンでの感染者の総数は、こちらにあるように11,618人、そして死者の総数は772人に増加したと発表しています。また、新たに回復した人は145人で、回復者の総数は2251人となっています。フィリピン保健省のマリア・ロザリオ・ベルゲイル次官は5月12日、フィリピンはまだ新型コロナウイルスの感染拡大を制御できてないと発言しています。はい、次です。これはちょっと驚きのニュースで大きな話題となっている一つのトピックなんですけども、フィリピンの国家当局は5月12日の火曜日にドテルテ大統領を殺した人に1億ドルの報酬を払いますと言った内容をですね、ソーシャルメディアに投稿したことから、アクランという場所にいる建設労働者を逮捕しました。で、マライ警察署、地名ですね、マライというのは。マライ警察署は Facebook ページにメディアの報道で建設労働者として特定されていたロナルド・キボイエン氏を逮捕したと書いています。警察署の報告書によりますと、キボイエン氏が投稿されたとされるものには、ドテルテ大統領を殺した人には5000ペソの倍額を払いますよと書かれていたとのことです。で、なぜその言い方かと言いますと、実はですね、この投稿の前に別の人が、なんと公立学校の25歳の教師が、ドテルテ大統領を殺したら5000万ペソを払うよっていうツイートをしたんですね、ツイッターに。で、そちらはもちろん国家捜査局によって逮捕されてるんですけども、その後にまたこの逮捕事件が起きたんですね。今度はその倍払う、1億ペソ払うぞと。まあ大体単純計算でかける2なんですけども、なので、最初の投稿は5000万ペソなんで、日本円にしたら1億円。で、二つ目の投稿はその2倍なので2億円払うよって、まあ当然そんなの払えるわけないんですけども、そういった投稿を SNS 上に上げてた人が2人もいたということですね。で、その1人目の人は5月12日に国家捜査局に本部に連行されて法廷で起訴されるかどうかを決定する審問を受けました。そして彼は2020年サイバー犯罪防止法に関連して反政府的扇動及び公務員の行動規範と倫理基準に違反しているという罪で、はい、告訴に直面しています。フィリピン改正刑法の第142条は、反政府的扇動は、スピーチ、声明、文書、印、漫画、バナー、またはその他の表現を通じて行うことができるとされているんですね。なので、SNS 上の投稿も、反政府的扇動とみなされて、要は刑法違反となるということですかね。そしてフィルスター新聞というフィリピンの新聞のオンライン記事では、逮捕された教師がですね、涙ながらに捕まっているところ、写真があるんですけども、そのことに触れて、特に人生にですね、教師といったような将来に夢がある場合は、SNS に投稿する前に慎重に考えた方がいいでしょうという記事を書いています。そして初めに逮捕された一人目の人はですね、ドテルテ大統領に自分が投稿した内容について許してくださいということを求めたんですが、それに対してはメナルド・ゲバラ司法大臣が謝罪は刑事責任を消滅させる根拠の一つとはならないと発言しています。さらに先ほど新しいニュースが出たんですけども、なんとセブでも一人の女性がドテルテ大統領を殺したら7500ペソを払うよっていうのをフェイスブック上に上げたらしいんですね。はい。まあね、なんでこんなことするのかわからないんですけども、まあ当然それもサイバー警察によって見つかって、もうすでに逮捕されたという報道が、この動画を撮る直前に、はい、流れていました。まあ軽い気持ちでふざけて投稿したものだとは思いますけども、SNS 上への投稿にはくれぐれも気をつけていきましょう。はい、続いて私が住んでいるダバオ地域の情報です。ちょっとまだ本日のデータではないんですけども、昨日までは3日間連続してダバオ地域では新型コロナウイルスの新規感染者を出していません。ダバオ地域の新型コロナウイルスの総数は5月12日の午後5時の時点で177人にとどまっています。回復者総数は98人、死亡者の総数は23人となっています。そして昨日の動画でお伝えしたんですけれども、大統領スポークスパーソンのハリー・ロケ氏がですね、5月12日に省庁間タスクフォースがダバオ地域
全体に対して一般的コミュニティ隔離への GCQ ですね、いわゆる、への移行を推奨すると発表しました。ただし、ダバオ市に関しては5月14日に再検討を行うとしてるんですね。はい、ということで、この動画を撮った翌日なんですけども、14日にその再検討された結果、一般的コミュニティ隔離になるか、それとも強化されたコミュニティ隔離のままかというのが国から示されることになります。ダバオ市のサラ市長はそれに関して国の意向に従いますということを発言しています。まあ、たとえ一般的コミュニティ隔離に移行したとしてもですね、ダバオ市としては24時間のお酒類の販売禁止、そして外出禁止時間も設けて、クラスタリングという自分の住んでいる地域のみでしか必要最低限の買い物をすることができないということと、あと、ダバオ市では FM パスと呼ばれているんですけども、外出許可証ですね。それは一般的コミュニティ隔離 GCQ に移行したとしても続けるということを発言しています。そして GCQ のガイドライン、これはフィリピン全体で出されているガイドラインですけども、それにはですね、21歳未満と60歳以上の人は基本的に外出禁止と書かれています。さらに、妊婦さんとか、基礎疾患を持っている人も基本的に外出禁止と書かれているんですけども、また、ガイドラインにはですね、そういう人がいる家族も基本的には外出禁止だということも書いてあります。ただし、必需品を買いに行く場合、もしくはその GCQ の期間中に許可されている仕事についている人は例外とされているので、それ以外の人は、特に21歳未満と60歳以上の人ですね、基本的に家に行ってくださいということがフィリピン全体の GCQ のガイドラインに書いてあります。はい。というわけでまだまだ警戒が必要ですね。まあ、ダバオ市長は14日に国が出す決断に従うとしながらも、感染者が多く出ている地域には独自にロックダウン、バランガイ単位とか、ストリート単位もしくは個人宅単位でロックダウンを行うとしています。また市全体で GCQ に移行した後にもし感染者がまた増えてきたらすぐに ECQ 強化されたコミュニティ隔離に戻すとも発言しています。はい。というわけでフィリピン国内は引き続きまだまだですね、規制の中で生活ということが続きそうです。フィリピンにいる方、まあ日本もね、大変だと思いますけれども、引き続き健康には気をつけていきましょう。どうも最後までご視聴いただきありがとうございました。